届けるぞ。
俺は今最高に燃えている。ライブは出たとこ勝負っしゃ。盛り上げていくよ。ついてこられよ。ここは俺っちの独壇場だ。完了。ヒーローとして上々の出来だな。拙者たちの歌を届けるでござる。ワンワン
救命！我要笑死。熱いパフォーマンス中も冷静な状況把握が必要だ。今回はいいバランスでできたな。最高的控不是我这一首，我要笑还是哭？救命！